おはようございます。ご利用になる内容を指で軽く押してください。キーをセンサーに近づけてください。カバンボックスに荷物が届いています。荷物を取り出し
すんごいついとる。やばいね。正直な説明。あ、おった。待って。私だった。迷わずに来れた。来れた？思った来れてる。迷わず来れた。迷わず。可愛いよね。撮ろうって思いよって。迷ったけど。うん。可愛い。おしゃれ様。女子の集まりやろ、周りから見たら。女子だもん。私より女子なんで。まだ若いんで。まだ2回。邪魔じゃない？大丈夫？ちょっと。やばそう。なんかやばい。味噌？可愛い。押しながら食べる。押しながらね。ちょっと食べれる部分が。もっぱん。おいしい。うま。マジとよ。これどうやって？これどうしよう。マジうまい。待って、これつけたいな。これ一回外したらちょっと終わりだな。これやっぱね、こう押したらめっちゃ出てくる。あ、食べやすい押したら。スプーン入れとったがいい。あ、いいよ。ご飯にのせんの？いや、なんかどううわ、美味しそう美味しそう。美味しい。汁がおらんよ、ウニがおらんよ。あ、おったけど、ちょっと待って。ウニがおらんよ。おいしそう。めっちゃ垂れてる下。卵かけご飯みたいな。私もちょっとご飯を。なくなりました。マスケットじゃなかった。